番は、ちょっと立ち絵の変わった業務だみょん。今回は、AVI ユーテルの MP3 の入れ方について紹介するみょん。と言っても厳密には MP3 に対応してなくて MP3 を MP4 に変換する感じみょん。本題に戻るみょん。まず、MP3 を MP4 にするのにはいくつか方法はありますが、今回はアプリを使ったやり方で紹介するみょん。このアプリの名前はワンダーシェアフィルモアってやつみょん。よかったら参考にしてみてください。それではご視聴ありがとうございました。